豊かな海を守ろう、いわゆるお魚を大事にすること、これをお客様に届けるサービス、私たちは一番大事にしております。私たちは大変な思いをして魚を取っている漁師さんたちのそういった思いをしっかりとお客様に届けることに気をつけてやっております。卸売市場は毎日の生活に欠かすことのできない野菜、魚、お花などの生鮮食品を円滑かつ安定的に生活に届ける流通の拠点です。ここ郡山市総合地方卸売市場では青果、水産、牡蠣を取り扱っています。水産棟はこの卸売市場内で一番広い建物です。水産棟では主に魚を取り扱っており、水産加工品もここに集まります。集荷された品物はまず卸売業者によって価格を決める取引が行われます。うわー、よろしくお願いいたします。一望ありません。仲卸業者は競りによって購入した新鮮な魚をさばき分化します。買いやすい大きさや量にした品物は小売店などの買い受け人の人たちに買い取られ、消費者のもとに届けられます。青果棟は水産棟の次に大きく、たくさんの野菜や果物が集まります。全国からはもちろん、地元の農家の人が丹精込めて育てた野菜も届けられ、種類別で仕分けがされていきます。青果も卸売業者を通して仲卸業者や買い受け人の人たちに買い取られ、消費者のもとに届けられます。きれいなお花が並べられているここは柿棟。柿棟は観賞用の植物を主に扱っています。柿棟の競りは水産棟や青果棟と異なり、仲卸業者や買い受け人が椅子に座った状態で行われ、商品がベルトコンベアで運ばれてきます。繊細なお花を取り扱うため、水産棟や青果棟とは積み荷の仕方も異なります。このように品物が各家庭の食卓に並ぶまでには、生産者、トラック運転手、卸売業者、仲卸業者、買い受け人とたくさんの人たちの仕事のリレーが行われています。卸売市場というとなんとなく遊びに行けないイメージがありますよね。実は卸売市場には誰でも利用できる施設があります。ここ市場食堂はどんな人でも利用することが可能で、新鮮な魚介類などを食材としたメニューを食べることができます。その他にも郡山市総合地方卸売市場では様々なイベントを行っています。詳しくはホームページをご覧ください。卸売市場をご覧になってみていかがでしたか？私たちが当たり前のように食べている食品は、様々な人の仕事によって私たちの家庭に届いています。これからも郡山市総合地方卸売市場は皆さんの食生活を支え続けます。